はい、よろしくお願いいたします。今回はですね、パリのオリンピックの話をちょっとしようかなと思います。結局ですね、日本は金が20個ですかね、で銀が12個、銅が13個か、で合計45個のメダルを取った、まあ、歴代最高、外国のオリンピックでは歴代最高のメダルを取ったということで、まあ、非常に嬉しく思いました。やはり日本人としてですね、やっぱりこう日本人が頑張ってくれる姿っていうのはすごくこう勇気が与えられるなというふうに思ったんですが、ただまあいくつか問題がありましたね。メダルのなんか質がですね、すごく悪くてですね、1週間で変色してきちゃったとかですね、まあ、そういう話もありましたけども、ただやっぱり何よりもですね、自分が気になったのは、女子のボクシングです。66キロ級イマネ・ケリフっていう選手で、アルジェリアの、まあ、25歳の選手と、57キロ級のリン・ユティンっていう方ですけど、この方らが実は男性ではないかと、まあ、いうような話がありました。議論を有するところなんだろうというふうには思うんですが、国際オリンピック委員会、IOC というのではですね、性別というのはパスポートに基づくと、まあ、いうことで、まあ、許可が下りてやったわけです。しかしながらですね、前年度、2023年の国際ボクシング協会と IBA って言うんですけど、まあ、ここの世界選手権にこの2人は参加できなかった。これは検査によってですね、性別適合性検査というものによって失格したということですね。まあ、一応その時点では男性だというふうに言われた。オリンピック協会の人はですね、まあ、会長さんですか、はですね、生まれた時から性別が女性であった、だから問題ないと、まあ、いうことを言ってるんですが、そのボクシング協会ではですね、男性ホルモンのテストステロンっていうのはですね、異常に高い、男性というふうに認識されるものだと、 XY 染色体というのが違うんだということなんですけど、まあ、要するに生まれながらにそういう染色体異常っていうんですかね、ということでその性別の分け方でしちゃうと男性になってしまうということですね。まあ、実際問題ですね、これは本人はかわいそうだなというふうに思う。もし染色体異常というようなことで、まあ、男性に振り分けられてしまうんだったら本人の責任じゃありませんから、かわいそうだなというふうには思うんですが、映像でしか見てないですけど、外見上はちょっと男性に見えたり、体格的にも男性に見えたりするところがあってですね、こういう方がですね、まあ、女性と戦うということ、特に格闘技系のものなんかだと危険性があるんじゃないかなと、まあ、こういうふうに思いました。なんで、まあ、これができるかどうか分かりませんけど、男性女性とまた別に、まあ、中性っていうかね、的なもののくくりができないと、これは難しいのかななんていうふうに私自身は思いました。実際薬物を使ってドーピングとかでテストステロンというのをこう高めると、まあ、こういうのはこう非常にまずいわけなんですけど、生まれたままもし自然にそういう状態であるならばですね、まあ、生まれながらも体質っていうんですかね、そういうものを持ってる、こういうことに関しては非常にこう難しい問題であるなと、まあ、こういうふうに思いました。まあ、そんなんでですね、まあ、これからまあ議論されていくことなのかもしれませんけども、今ですね、こうそういう問題に対してもいろいろこう世間的に言われているんで、考える機会になれば、まあ、またいいのかなと、まあ、今回ですね、まあ、このお二人はですね、まあ、一応女性として認められて金メダルを取ったということなんですが、対戦相手の方はですね、やっぱりこうかなりこう不服というか、そういうものを持ってたようなんで、まあ、これからはまあまたオリンピックもそういう点で変わってくるところがあるのかななんていうふうにちょっと思いました。これから世界中で考えていかなきゃいけないことかなというふうに思います。まあ、今日はそんな話をちょっと気になったんでさせていただきました。ありがとうございました。